朝も早からこんなにいただきましてありがとうございます。すみません、もう何時から来ますか？7時半から。はい、いや、すごい、こんだけの方はね、朝から聞いてくれてありがとうございます。はい、10時になったんで、今から抽選開始したいと思います。抽選やります。お願いします。どうもすみません、今から抽選始めますんで、よろしくお願いします。お願いします。書かれた時間で、最終号のほどよろしくお願いします。すみません、僕のおごり。9時引いたら、僕、皆さんにステッカーをお配りしてるんで、よかったらおごらせてください。はい、9時引いてステッカーを引けるって感じです。よろしくお願いします。行きましょう。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ということで、約150名ぐらい、またね、ありがとうございました。ということで、ちょっと熱すぎる。プレーボール。行きましょう。ということで、夏の陣、プレーボール。あんま大したことなかったゆるスニアカ男子。はい、ということで終わりましたね。お願いします。初日、新宿というところでございましたけど、ご来場いただきました皆さん、本当にありがとうございました。ちょっとね、完売した商品だったりだとかね、ちょっとまあいろいろ賭けがあったりもします。次は大阪なんで、ぜひ大阪の皆さんお待ちしております。お願いします。よろしくお願いします。いや、ちょっと疲れすぎだろさんに。いや、疲れた。バイバイチュー。疲れすぎ。あー、もうショートカットしてる。もうショートカットしてる。バイバイチュー。でも楽しかったです。差し入れもらいました。ありがとうございました。ありがとうございました。大阪の宣伝お願いします。お願いします。お願いします。スニアカ男子。はい、大阪でございますね。夏の大阪のレイアウト、こんな感じでございますね。前回よりも多めの広場でございます。さあ、どうでしょう、大阪ね、もう並んでいらっしゃいますけど。いや、ありがたいですね、朝早くからね。こんな東京よりも早い、もっと早いペースで並んでらっしゃるから。なんかシーポンさん8時に来たせいで早すぎない？いや、ありがたいですね。ね、ありがたいです、本当ね。もう、全部ね、手前どもの商品でございますね、これも。コラボの。手前どもね、本当に。大阪は赤に。あ、情熱と赤ね。浦和レッズ。全然違う、バカバカしてて。どういうステッカーでしょう。ん？何見てんの？ DM。すげえな、これ DM ねえな、時計で。めちゃくちゃ感じない。え？アプローチどう、文明の利器。文明の利器ね、確かに。確かに。あ、ちゃんと答えてくれるんだ。いや、だって、昔から考えたらね、で、服を着なくてもいい時代なんかあったことから考えるとね、そこから人間が服を着だして、そうそうそう。やっぱり YouTube みたいなものも始まって、ねえ。で、その YouTube で服を売るという。文明のあれを感じますよ、ね、文明の利器。確かにね。クイーンクババって感じが。クイーンクババって感じね。どう思うと思う、卑弥呼とかがこんな世界になってるんですよって言ったら、多分ね、そうすごいことだよ、ね、でも YouTube 最初見た時びっくりするやろな、卑弥呼さんとか。いや、でも実はもしかしたら縄文土器とかから見るに、あの縄文土器の埴輪とかってさ、結構さ、あの、あれらしいの、卑弥呼って弥生じゃないの？卑弥呼弥生とかあの辺なんだけど、なんかね、土偶とかって実は宇宙人を表してんじゃないかっていう説があって、だから もしかしたらその人たちが見たら、あ、やっとここに来たっていう風になるかもしれない。あ、やっと YouTube 来たみたいな。お前のそのキャップとそのサングラスの感じがもうまるっきりそれ喋る人用の、そう、やっともしかしたら、あ、地球人落ち着いてきたっていう風になってます。来てくれた方に全員差し上げるっていう。あ、そう、来てくれた人にまずこうやって裏にして、あの、お配りするっていう感じね。ああ、名前を。そう、でも、あの、これね、お好きなの取ってくださいって言ってたけど、この今度はもう今度で固まってて、原口は原口で固まってて、渡辺は渡辺で固まってるのよ。あ、ゾーンでね。だからこうやってやって、端っこ行こうかなとかこう選ぶと思うんだけど、もうどこ行ってもみたいな感じ、正直。ほら、ここも全部渡辺の。ああ、なるほどね。もう全部真ん中歩いて、真ん中逆に均等なんです。いや、
やでこの間思ったのが原口のが最初いなくなったのよってことは人は真ん中から取るんだよあなるほどね、うん、はいはいはい確かに俺端っこって確かにあのババ抜けとかあんまり取んないか確かにババ抜け怖いよねだから結構すごかったあと40枚くらいあるなで原口がもう一番長かったのよだからあれだ他のメロンは結構あってだからみんな真ん中から取ってんだよそうだね本日は大阪ね、ポップアップ2場所目ってことなんでね、どうですかね東京と比べたらいやまあ靴変えてきましたからあの何入ってきたあ何入ってきたあのもう96-2だポエットだっけそうブルーインそう私は P6000 ですね履き心地は最悪です、P6000 はまず昨日1日履いて体力があり余るぐらい違う昨日何やった昨日はボメロかなはいはいはい、ボメロの方がいいボメロはいいボメロは履きやすい、まあ、履きやすいかな、まあ、確かにでもやっぱりやっぱ最近何回も履いて思うけどプレストとハラチが段違いで履き心地いいいやクキにもめっちゃいいよあクイもいいねうん、うん、いやこれ P6000 めちゃくちゃいいですよ実はだ昨日ほんとねあの神戸から三宮からいろいろ歩いて行きましたけど全然疲れたのって2軒始めちゃったので昨日体力あり余りすぎてうん一人で何食べたんですか何だっけなあの肉水と何だっけな野口五郎みたいなラーメン屋さんえそんなのあの後2軒行ったっていう始まるよもう9時半になるよあもうじゃあ9時半でございますじゃあ行きますかじゃあね29分のちょっとタイムラプスで撮りますわはいじゃあ行きましょうはい行きますかはいそして10時半の前あ、もうなんかインカメになってるわ違う、渡辺がインで持ってるからね、こうだあ、そういうことか、うん、お待たせしました、お待たせしました、いつもやはい、これあ、じゃあもうこれにしましょう、はい、多分これ払う、はい、あ、これこれ晴れちゃった。ありがとうございます。赤なんだ。そうだ。ありがとうございます。以上、はい。以上。ありがとうございます。何番？あんまり変わらない。どうでした？いやー、やっぱ暑いですね。やっぱこれをね、めちゃめちゃ暑い。もう待っていただいたらもう皆さん大変ですもん。ということで、あと11時だ。15分後、開店しますね。お待ちしてます。わかんないですね。完璧で。100人ぐらい。100人ぐらいかな。ちょっとなかなかのね、めちゃめちゃ汗かきました。行きましょう。早速鼓に戻ります。あれ、はい、これエナジーチャージ。なんか誰かこれ、誰か落としてんぞ。誰か落としてる。ランクアップできる。ランクアップできる。ランクアップチャンス。ランクアップチャンス。ランクアップチャンス。手に取って、試着も多くやって、手に取って、触って、ポーズにしてはい、ということで、無事ね、大阪も終わりましたねはい、皆さん、ありがとうございましたということで、まあ、続いて勢いよく仙台に行きたいなと思いますいや、楽しかったね、大阪ね、やっぱね、一番楽しかったそんなに気がしたら東京がな、話変わってみるからいや、とっても楽しかったねこれでいいんですかということで、仙台も楽しみにお待ちいただきたいと思います。よろしくお願いします。ということで、ありがとうございました。ありがとうございました。でも最後、暖房いけるか。絶対向かわせてください。はい、ということでね、3日目でございますけど、仙台来ました。今からね、9時半なんで抽選行きたいと思うんですけど、時計ない、あ、時計、マジマジですか。家にじゃあ早速、もう時間ない、行きましょう。もう結構人の動きは早いですよね、朝から仙台。確かにな、こんな人いるんだっていう。本当はどっちなの。あれこれはね、こうです。あ、セットは向こうですか。セットは向こうですか。あ、セットは向こうですか。40、50、50ぐらいじゃん。
あ、折り返し、おおおおじゃあ結構、あれ予想よりいいんじゃない。確かに、あ、荒木さん、追加します。追加、あ、はい、追加しまーす。いってらっしゃい。追加来た、追加来たよ、ほら、これ俺のとこ落ちるかも。あ、嘘、多分。いや、それ、後で教えてください。多分、俺のとこ落ちるかも。行きますか、じゃあ。すいません、中断始めます。皆さん、お待たせしました。失礼します。失礼します。失礼します。これ、来てもらう形で、アトモス形式がありますね。いや、アトモスねえのよ。あ、アトモスない。アトモスないから。あ、そうだね。バカにしてるしょ。はい、じゃあ、第1人目。はい。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっと待って、ちょっと待って。あ、これ全員前面。前面？え、嘘。あ、これ全員前面です。乗せていい？大丈夫？これ全員前面。これ全員前面。お、すげえ。昨日グループラインで会話してた。お、すげえ。ありがとうございます。よかったよ。ギリギリ間に合いました。ありがとう。すごい。ありがとうございます。今度のご友人さんたちが来ましたよ。やったよね。来ないとか言ってたわけよ。誰組が多分後々ハイパーでしょ。へえ。前面一番最後。前面来た。はい、前面来ました。前面来たね。ありがとうございます。ということで、先生こんな感じでね。あ、じゃあ、最後の方は、あの、動画、あれ？ちょっと前面、ちょっと前面集合で、本の前面を一人ずつ紹介していってもらっていい？これの前面です。はい、前面です。あの、いいね。ヒロキは、あの、動画始める前に、あ、オフホワイトね、当たり前の。原口と一緒に三田並んでます。懐かしい、懐かしい、そうそうそう。32cm。で、あの、オタチューの新潟の動画に二人出てます。オタです。そうだそうだ。勘違いされてるわ、杉谷から話として。ミノルとダイさん。あ、そうです。あ、そうそうそう。ありがとうございます。そうだそうだそうだ。そして、デルリも優しい、ストイチョン。どういう紹介しようかね。めちゃくちゃピアス入れてる。めちゃくちゃピアス入れてる。何も言うときないで、もう優しいですね。何もないで。いや、ありがとう。来てくれてね。ハイパーたけしが多分後ほど来ますね。ちょっと仙台ね、ここからスタートしたいと思います。じゃあ、ちょっと戻りますか。はい。行きましょう。ゴー。はい。どうでした？いや、予想より来たんじゃないですか。ねえ。60人ぐらい来てるんですか？結構来ましたよね。いや、嬉しいっすね。嬉しいっすね。今回よりは、まあ、あれですけど、うん、立つな。今の予想の2倍は来て、いや、嬉しい。いや、ちょっと楽しみですね。長いわ。走って終わりじゃん。これ俺が買ってきたやつだ。これ何したの？動画？スリアガ男子。はい、ということで、ポップアップね、無事3日間終わりまして、お越しいただきました皆さん、本当にありがとうございました。ありがとうございました。ということで、なんと明日8月6日、はい、昼の、ね、12時からオンラインでね、はい、発売が決定しておりますので、ぜひ買えなかった方、なんか欲しかったななんて方、遊び来れなかった方、ぜひ狙っていただけたらと思います。ということで、東京、大阪、仙台ね、お越しいただいた皆さん、本当にありがとうございました。じゃあ、終わりましょう。はい、それではバイバイチュー。すごいサンプルね、やっぱ、はい、という感じです。よろしくお願いします。ありがとうございました。またポッパパッと見ていただきます。はい、お願いします。Oh,